皆さんこんにちは。アイズ・イン・ワンダーランドのアリスです。本日はまずこちらの動画を見てください。これはステーブルディフュージョン WebUI のアニメイト GIF という拡張機能を使って作った動画です。画像の手直しなどは一切していません。プロンプト入力とステーブルディフュージョン WebUI 上でできる設定のみで、このような動画が作成できるようになっています。いつもはステーブルディフュージョンの静止画像の描き方についていろいろと考察しているのですが、本日はアニメイト GIF というステーブルディフュージョンの画像を使って動画を作る拡張機能について見ていきたいと思います。アニメイト GIF というのはテキストから AI が自動で動画を作成するテキストトゥービデオのツールです。現在はステーブルディフュージョン WebUI 上でプロンプトを打ち込むと約2秒の動画を生成してくれます。今まではプロンプトを入力して AI が勝手に動画を作成しているだけというものでしたが、今回紹介したきっかけは、なんと始まりの画像と終わりの画像をコントロールネットで指定できるようになったことです。これはとてもすごいことで、例えば終わりの画像を次は始めの画像にして2秒の画像をつないでいくこともできます。冒頭でお見せした動画もその方法で動画をつないでいます。またステーブルディフュージョン WebUI 上で使用すると、今までは画像がぼやっとしていたのですが、それも改善されています。これらは TDS さんという方が開発されており、 X やノートで方法を教えてくださっています。現時点でもかなり使えるツールになってきており、今後の発展がとても楽しみです。 AI 動画作成に関しては発展途上ですし、必要とする GPU のメモリーも 12GB 以上と少し厳しいです。また今回の方法は WebUI のプログラムに書き込みする必要もあります。与えられたプログラムを貼り付けるだけですが、 WebUI の Python ファイルを触るので、私のようなプログラミング初心者にはちょっと怖いところもあるのですが、ぜひ紹介したいので試してみました。得られる情報が専門知識がある程度ある前提なので、私は情報を集めてから画像のコントロールをするまでに半日以上かかりました。もしパソコンはあまり詳しくないけれど試してみたいというお方がおられた時のために、導入方法も分かりやすく解説していきます。ただし現段階では皆さんにぜひやってみてほしいとお勧めできるわけではないですし、今後ステーブルディフュージョン WebUI やコントロールネットのアップデートに伴い、今の方法は使えなくなる可能性もあります。もし今は使わないお方も今後身近に使える日が来ると思います。どのようなことができるかというのを知るだけでも価値があると思いますので、ぜひ最後までご覧ください。実はアニメイト GIF をただ使ってみるだけであれば、普通に拡張機能とモデルをダウンロードするだけで簡単に使えますので、その方法から見ていきましょう。今回使用するステーブルディフュージョン WebUI はバージョン 1.5.2 です。まず最初に、いろいろと試す場合は不具合が出るといけないので、普段使っているステーブルディフュージョン WebUI は横に置いておいて、専用のステーブルディフュージョン WebUI を新しくダウンロードすることをお勧めします。私もアニメイト GIF 専用の WebUI を使用しています。今回使う拡張機能はコントロールネットとアニメイト GIF だけです。コントロールネットも特殊なブランチのものを使用しますので、いつものインストールとは異なります。まずアニメイト GIF のインストールを見ていきましょう。ここは VRAM12GB 以上あれば誰でもできますし、不具合の原因にはなりにくいので、できる方は試していきましょう。インストールは基本的にいつもの拡張機能と同じです。概要欄に URL を載せておきますので、SDWebUI アニメイト GIF のホームページに行きましょう。いつものようにコードのところをクリックして、出てきたプルダウンウィンドウから URL をコピーしてください。WebUI に戻り、エクステンションズページに入ってください。そしてインストール from URL のページに入ってください。URL for extensions Git repository のところに、先ほどコピーした URL を貼り付けてください。そしてインストールボタンを押してください。インストールドのタブに移動してください。チェック for update、Apply and Restart UI を押してください。この後に必要なモジュールをダウンロードしますので、一度コマンドプロンプトから UI を閉じてください。次に必要なモジュールをダウンロードしましょう。先ほどのホームページを少し下の方に行ってください。How to use の項目があり、その中の2番にダウンロードモーションモジュールズ from Google ドライブ、ハギングフェイス、
シビタイ、バイデューネットディスクというところがあります。この中からモーションモジュールをダウンロードします。ここで一つ私がハマったのですが、シビタイからモジュールをダウンロードすると、使えないモジュールがダウンロードされますので、Google ドライブからダウンロードするようにしましょう。ハギングフェイスとバイデューは試してないのですが、Google ドライブのものは普通に使えましたので、この Google ドライブの青い文字をクリックしてください。そうすると Google ドライブの中に MMSDV15 と MMSDV14 のファイルがあります。どちらも 1.56GB のファイルですが、これらのどちらかをダウンロードしましょう。私は両方ダウンロードしましたが、おそらく MMSDV15 をダウンロードすれば良いと思います。ダウンロードしたモジュールを Stable Diffusion WebUI フォルダの中の Extensions フォルダの中の SDWebUI Animate GIF フォルダの中の Models フォルダの中に貼り付けてください。.gitkeep という gitkeep ファイルが入っているフォルダーです。あと一つ、この Animate GIF を使うときは Xformers が入っているとエラーが出るという話がありました。最初は私も Xformers を使わずにやっていたのですが、試しに Xformers を入れて使ってみたところ、普通に使用できましたので、今は Xformers を入れています。これで準備ができましたので UI を再起動していきます。もし不具合が出るお方は、Xformers をコマンドラインに入れずに使用してみてください。WebUI を開きました。WebUI の中に Animate GIF という項目があれば、インストールに成功しています。タブを開いてみましょう。中の項目ですが、まず一つ目にモーションモジュールというところがあります。ここで MMSDV15 と MMSDV14 が選択できますので、ダウンロードされた方のモジュールを選択してください。この Enable Animate GIF にチェックを入れると、Animate GIF が使えるようになります。チェックを入れましょう。そして Number of Frames ですが、これは何枚の画像を使って動画を作るかというのを決めるところです。そして Frames per Second は、1秒間に何枚の画像を使用するかというものです。つまり、現在1秒間に8枚の画像を使い、全部で16枚の画像を作りますので、2秒間の動画を作ることができます。この Number of Frames を大きくすると、画像が破綻する原因になりますので、16以下で使用することをお勧めします。ディスプレイループナンバーというのは、出来上がった動画をどのくらいループさせるかというのを決めるものです。0を選択するとずっと動画がループします。10回で止めたい場合は10などと入力してください。私はいつも0で使用しています。早速動画を作っていきたいのですが、今回使用するモデルは Mistoon アニメというモデルです。このモデルはアニメイト GIF と相性が良いと言われています。シビタイのページを見てみましょう。このようにアニメ系の画像を作成するモデルのようです。Mistoon シリーズはいろいろとありそうですので、いろいろ試してみても面白いかもしれません。では動画を生成していきたいと思います。今回プロンプトは、ワンガール、ダンシング、マスターピース、ベストクオリティというとてもシンプルなものです。ネガティブプロンプトはエンベッティングの Easy ネガティブを入れているだけです。サンプリングメソッドはオイラー A を使い、ステップスは25です。画像サイズは 512×512 にしています。あまり大きい画像サイズを用いると、メモリーが足りなくなる可能性があります。シードをランダムにして、アニメイト GIF のタブを開きます。モジュールは MMSDV15 を選択し、Enable Animate GIF にチェックを入れます。その他の項目はデフォルトのままで、ジェネレートボタンを押して動画を生成していきます。動画の作成にどのくらい時間がかかるのかをお見せするために、あえて1倍速で動画を流しています。今16枚のぼやっとした画像が出てきました。これが動画の元になる静止画ということです。今使用している GPU は RTX4090 です。今画像が生成されました。生成にかかった時間は23秒くらいでした。どうでしょうか？かなり素敵な動画ができていると思います。ちなみに、今出来上がった動画は、テキストトゥイメージのフォルダーの中にアニメイト GIF というフォルダーができており、その中に格納されています。グリッドフォルダの中に、他にも色々と入っていますが、今作った16枚の画像のグリッドも入っています。ここまでが普通のアニメイト GIF の使い方です。ただここまでですと、プロンプトを入力してたまたまできた動画を見て楽しむというだけのツールになってしまって、
全くこちらでコントロールすることができません。次に作成する動画も今の動画とは全く関係ない動画になってしまいますし、全体の画像がやはりぼやっとしている感じがありますので、ここから TDS さんが行っている改良点を見ていきましょう。ここからが本番です。ではまず動画の画質改善について見ていきましょう。このステーブルディフュージョン WebUI では結構ぼやっとした画像になるのですが、 WebUI を使わないオリジナルのレポジトリを使った場合はもう少し綺麗な画像が生成されるようです。そこで TDS さんがオリジナルのレポジトリで画像生成時に使われているアルファズカムプロットという変数の値をステーブルディフュージョン WebUI の DDIM のスケジュールに組み込むことで画質改善を図っているというものです。アルファズカムプロットの数値を格納した JSON ファイルを提供してくださっているので、このニュースケジュールという JSON ファイルをダウンロードしましょう。このページのリンクは概要欄に載せておきます。そしてダウンロードした JSON ファイルをステーブルディフュージョン WebUI フォルダーの中に貼り付けてください。ステーブルディフュージョン WebUI フォルダ直下にニュースケジュール .json というファイルが入るようにしていただければ良いです。次に TDS さんのノートのページに再び戻ります。ここに追加のプログラムを提供してくれていますので、シャープここに差し込むで挟まれた部分のプログラムを DDIM.py ファイルに貼り付けていきます。わかりやすいようにここに差し込むからここに差し込むまでをコピーします。次にファイルのある場所ですが、ステーブルディフュージョン WebUI のフォルダーの中のレポジトリフォルダーの中、その中のステーブルディフュージョンスタビリティ AI フォルダーの中の LDM フォルダーの中のモデルズフォルダーの中、そしてディフュージョンフォルダーの中に DDIM.py というファイルが入っています。ではその DDIM.py のファイルをダブルクリックして開けてください。これが DDIM.py のファイルです。今回はメモ帳ソフトで開いているのですが、皆さんが VS コードなどのテキストエディターを使っていればそちらを使ってください。こちらのプログラム、インポート統治から始まるプログラムですが、少し下に行くとdef から始まる関数がいくつか書いてあり、3つ目のdef の関数のところに make スケジュールという関数があります。そしてその1、2、3行目のアルファーズアンダーバーカムプロットから始まる行の下に貼り付けます。ここにエンターでわかりやすいように3行ぐらい開けてここに貼り付けます。この時全角のスペースなど入力しないように気をつけてください。そしてこのシャープのところはプログラムとして特に意味がないのでいいんですが、この with や new や if などのインデントが上下の行と揃うようにしてください。普通に貼り付ければ揃います。そしてもう一つ、これ私気づくのに結構時間がかかったんですが、 TDS さんのノートの記事に書いてあったのですが、この一番上のとこにインポート半角スペース JSON と書き加えてください。これでこちらのプログラムは完成です。保存をして終わりましょう。それでは画像の比較をしていきたいと思います。こちらの WebUI はまた別の WebUI で、先ほどの DDIM のファイルを触っていない方の WebUI です。先ほどのプログラムはサンプリングメソッドに DDIM を使った場合のみ働きますので、サンプリングメソッドに DDIM を選択してプロンプト、ネガティブプロンプト、シード値などを全く同じにして DDIM ファイルの改変をしたものとしてないもので画像の違いを比べてみましょう。出来上がった動画がこちらになります。おー、これはすごい。向かって左が画質を改良していないもの、向かって右が画質を改良したものになりますが、もう明らかに違いますね。違いすぎます。画像も 512×512 でアップスケールもしていないのですが、改良した方はとても綺麗な画像になっています。これならば十分使えるといった感じがしますね。これを見ると皆さんも使いたくなったのではないでしょうか。まだ続きますよ。本日は大きい話がもう一つありますよ。次はコントロールネットの使用を考えていきましょう。この状態でもコントロールネットは使えるのですが、動画に採用される画像全体に同じように作用するだけです。逆に全ての画像を制御することで同じ画像が生成され動画が動かなくなります。本日紹介するコントロールネットは
画像の一番最初と一番後の画像のみに作用することで、動画の始まりと終わりをコントロールできるというものです。それでは早速見ていきましょう。まずコントロールネットをインストールしていきましょう。普段はイリアス・フィールさんという方が作られたメインストリームのコントロールネットをインストールするのですが、今回は TDS さんのレポジトリで紹介されているコントロールネットの別のブランチをダウンロードしていきます。概要欄にリンクは載せておきますので、TDS さんの SDWebUI コントロールネットのページに入っていただき、コードのところから URL をコピーしてください。繰り返しになるので割愛しますが、エクステンションズタブからインストール from URL で貼り付けてインストールをしてください。そしてもう一つやることがあるのですが、TDS さんの Git レポジトリのページにあるスクリプトのところをクリックしてください。そうするとスクリプト内のファイルが表示されます。今ここがメインということになっていますので、こちらをアニメイト GIF サポートに変えてください。そしてこの中にある hook.py ファイルをクリックしてください。そしてこのファイルをダウンロードするので、画面右側のダウンロードマークからファイルをダウンロードしてください。フォルダに移動しましょう。Stable Diffusion WebUI フォルダに入っていただき、エクステンションズフォルダに入っていただき、SDWebUI コントロールネットフォルダに入っていただき、その中のスクリプトフォルダの中の hook.py というファイルをもともと入っているものから先ほどダウンロードしたものに入れ替えてください。古いものをどこか他のところに移動させて、新しくダウンロードしたものをここに貼り付けてください。少し手順が複雑でしたが、これで全ての準備が整いました。早速使っていきましょう。それではフレームの元になる画像を生成していきます。モデルにエイジレスネイトバージョン1を使い、ワンガール、ソロ、スクールユニフォーム、スパークリングアイズ、アッパーボディ、シルバーロングヘアなどを入れて画像を生成してみます。出来上がった画像がこちらになります。これが出来上がった画像ですが、シルバーロングヘアの可愛い女の子が生成されました。これを動画の最初のフレームにしたいと思います。次に、今のプロンプトにクロースアップを 1.1 倍の強度で加え、画像を生成していきます。なるべく同じ顔を作るように、リファレンスオンリーに先ほどの画像を入れて画像を生成しています。それで出来上がった画像がこちらになります。こちらも、かなり可愛い女の子の画像ができました。これを動画の最後のフレームにしたいと思います。そして設定ですが、サンプリングメソッドに DDIM を使って、サンプリングステップスが30、アニメイト GIF のタブを開いて、今回は MMSD の V14 を使います。そして Enable Animate GIF にチェックを入れます。その他はデフォルトのままです。そしてコントロールネットを開き、コントロールユニット0にスタートのフレームに使う画像を入れます。コントロールユニットの数字の若い方がスタートのフレームということになります。Enable にチェックを入れてタイルを選択します。コントロールウェイトを 0.9 に下げ、他の設定はデフォルトのままにします。そしてコントロールユニット1の方に最後のフレームに使う画像を入れます。同じように Enable にチェックを入れてタイルを選択し、コントロールウェイトを 0.9 にします。単純なアニメイト GIF に関しては 12GB の VRAM で可能ですが、コントロールネットを使った場合は、私は 24GB の VRAM でしか試せていないので、そのあたりは皆さん独自で試してみてください。ではこれで準備が整いましたので、ジェネレートボタンを押して動画を生成していきたいと思います。出来上がった動画がこちらになります。わー、かわいいですね。これは本当にかわいい動画ができました。スパークリングのプロンプトがキラキラを作っており、意図せず良い効果が出ました。このように簡単な設定だけでこんなに素晴らしい動画を作成できるアニメイト GIF はやはりすごいですね。これを見たら皆さんも良い VRAM を手に入れて動画を作りたいと思われたのではないでしょうか。今回はタイルを使いましたが、オープンポーズ、キャニー、デプスなども使えるので、もっといろいろと動画を作ってお見せしたいのですが、今回は導入方法の紹介ということでこのくらいにさせていただいて、本日のローラのコーナーでもう一つ違うバージョンをお見せします。それでは本日のローラのコーナーに行きましょう。本日のローラ。
本日紹介するローラはドラゴンボールキチャージです。これはこの画像のように人物の後ろに気を溜めたような画像を生成することができるローラです。私が何をやりたいかもう分かったのではないでしょうか。それでは早速使っていこうと思います。使用するモデルはメイナミックスを使用します。プロンプトはワンガール、アッパーボディ、スパークリング、マスターピース、ベストクオリティの後にドラゴンボールキチャージローラを1の強度で入れて、イエローオーラ、キチャージを入れます。このキチャージ、オーラあたりがメインのトリガーワードで、その後にイエローオーラやレッドオーラなどを追加すると効果がよく出ると思います。ネガティブプロンプトはいつものテンプレで、DDIM を使って画像を生成していきます。出来上がった画像がこちらになります。狙い通り、全身の後ろに黄色いオーラができました。アニメイトジフを使う関係でアップスケールしていないので、少しぼやっとした画像にはなりますが、これを最後のフレームで使いたいと思います。次に最初のフレームを作るのですが、先ほどのローラを外して、ブルーロングパンツ、イエローローブなど、先ほどと服装が似たものになるようにします。そしてシンプルバックグラウンドをつけます。さらに、先ほどと同じポーズになるように、コントロールネットのオープンポーズでポーズを指定しています。これで画像を生成してみます。今回あまり細かく設定していないので、このような画像になりました。ただ、服装や全体の構図は同じですので、これで十分いけると思います。こちらを最初のフレームにしたいと思います。そして最後のプロンプトと同じものを入れて、アニメイトジフを使っていきます。MMSDV14 を使います。Enable アニメイトジフにチェックを入れます。そしてコントロールネットのコントロールユニット1に初めの画像であるこちらの画像をドラッグ&ドロップ。今回もタイルを使います。タイルのコントロールウェイトは 0.9 に設定しておきます。そしてコントロールユニット1の方に最後の画像を入れます。そして Enable にチェックを入れてタイルを使用し、また同じようにコントロールウェイトを 0.9 にします。そしてこれで画像を生成してみます。出来上がった動画がこちらになります。まずまずの動画ができました。オーラがもう少しタイミングよく出てくれると良かったのですが、あまりこだわりすぎると楽しすぎて時間が解けてしまいますので、この動画を採用しました。プロンプトやコントロールユニットの使い方などをもうちょっと工夫すると、もっともっと良い動画ができると思いますし、もうちょっと長く動画をつないでおくことで、かなり良いものが作り上げられると思いますので、ここからの発展がとても楽しみな機能だと思います。赤いオーラの画像もお見せしますが、まだ私は制御できていないようです。まだ新しい機能ですので私も触り始めですが、もう少し練習して良い作品ができたら、皆さんにお見せしようと思います。今回はアニメイトジフの進化がすごくて、今後とても注目すべき技術だと思いましたので、その使い方などを解説して、皆さんと情報を共有しました。TDS さんの Git のページで、コントロールネットの作者であるイリアス・フィールさんも、SDXL 対応へのアップデートが終わったらこの技術をチェックするとおっしゃっていましたので、今後本家のコントロールネットにも組み込まれていくと思います。今回のことは私もとても注目しており、この AI 画像技術の新たな火付け役になるのではないかと考えています。皆さんもぜひ注目してみてください。本日の動画はこの辺りで終わりにしたいと思います。この動画が役に立つじゃんと思われた方は、ぜひチャンネル登録といいねボタンをお願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。次の動画でお会いしましょう。さようなら。バイバーイ。